Hi guys! It's Seigo Brain のセイゴの方だけです。本日は私自身についての話をしていこうかなと思います。とりあえずカミングアウトを私がした時までの私の心情というかそういうものとかをちょっと小学生、中学生、高校生とかそういうふうに簡単にねまとめてちょっとお話をしていきたいなと思います。でまず性自認についてなんですけど、私が自分自身がちょっと人と違うなって周りと違うなって思い始めたのがまず小学生の時で、小学大体5年生の時ですかね。周りの子とか友達とかが女性に興味を持ち始めたりとかその女性の体についてって話してる時とかそういう時とかに自分全然全く興味を持てないって思ったのが最初ですね。で友達とかがみんなこういう女性こうだよねとかちょっとある意味エッチな話みたいな話をし始めた時に自分は全く話についていけなくて全然それについて興奮も覚えないし女の子に全然興味ないっていう感覚でしたね。その時は周りに合わせて自分も好き好きそれ好きってちょっと自分を作ってそういう周りに合わせて話に乗るようにしていましたね。小学5年生の時ですね。大体そこからちょっと自分の中に違和感を感じ始めました。で小学生の時は私も女の子は好きだった時期はあるんですけど今思うとそれは恋愛の好きとかではなくてただ友達として好きっていう感覚だったかなと今は思いますね。周りの子たちは結構ある意味性的な目で女性を見始めてたっていう風には感じるんですけど私の場合はもう友達として女性がただ好きっていう感情だったかなと思います。で次中学生になった時に私の言動とかあとは多分行動仕草っていうのがちょっとどっちかっていうと女性らしい仕草だったのかもしれないですね。そのせいで結構オカマとか女子とか女子っぽいとかあと私自身結構男の人と喋るよりかは女性と喋る方が結構話しやすくて話がすごく盛り上がるんですよ。なので私は結構女性と一緒にいる時の方が人よりも同じ友達の男性よりも結構多かったんですね。なので周りの男子の人たちとかはそういう意味も含めてオカマと私のことを呼んだっていう時期もありましたね。それが始まったのが大体中学の頃からですね。中学1年生の頃からそれが始まりました。で私自身やっぱり当時は自分がオカマって言われることがすごく嫌だったんですね。テレビ番組とかでは結構オカマって言われてる人たちは結構いじられキャラというか何を言ってもいいみたいなイメージがあるじゃないですか。なので私はそのイメージを持たれたくなかったし私はまた違うんだよっていうことを思ってたんですけどでもそれでもやっぱり周りの人たちは私をオカマっていう言葉で一括りにやっぱりしてしまうんですね。でそれがどうしても私は嫌で自分はそのオカマじゃないって別に男の子に興味ないよってことを見せるためにちょっとそれをバレないように自分を偽り始めたっていうのがこの中学の時からです。だから自分の仕草とかもできるだけ気をつけるようにしたりあとは普段はやっぱり女性と喋りたい女性と一緒にいたいけどできるだけなるべくね男性と一緒にいるように努力してみたりとかそういうふうなこともし始めました。そうですね。中学になるとやっぱり周りの人たちが女性と付き合い始めるじゃないですか。なのですっごく自分もそのバレないように女性と付き合わなきゃいけないとか、そういうふうに思った時期もありましたね。で次高校になると中学から高校ってまたちょっと違う場所じゃないですか。中学の友達を一新してまた新しく高校でその自分をやり直せるっていう場所じゃないですか。なので私は中学の時のそのキャラっていうんですかオカマって呼ばれてましたけどそれを全部捨ててまた高校は一から新しい自分を作ろうと思って高校にまず入ったんですね。なので、高校入りたての当初とかは、できるだけその女言葉を使わないというか女性らしい仕草を見せないように努力したりとか
女性となんか一緒にいたりっていうする時間をなるべく少なくしようと思って、そういう意気込みで高校にまず入りました。で最初の方はねやっぱりうまくいくんですよ。うまくいってて、でしかも高校1年生がちょっと男子クラスだったのでね、共学だったんですけど、なぜか男子が多くて男子クラスが1個できたんですけど、そこに私入ったので1年生は良かったんですね。で23年になってくるとやっぱり共同のクラスになってきて、やっぱり女性とやっぱり一緒にいる機会っていうのがやっぱりどうしても増えてくるんですよね。私自身女性と喋るのがやっぱりすごく楽で楽しくて好きなので、一緒にいる機会が多くなるんですね。で中学ほどではないですけどね、中学ほどではなかったですけど、何回かはなんかそのオカマとかなんか女子じゃんとかそういう声は何回かは聞きました。で自分自身本当はね言われた時はすっごい傷つきます、すっごい傷つきますけど、なんだろう、その時はね、いやいやそんな気持ち悪い、そんなわけないじゃんとかやっぱり言ってました。もう自分を守るために、自分の心を守るためになんかもう一枚壁を作って、なんかいやいやそんなわけないじゃん、オカマとかマジないわっていう風に言ってました。今の自分だったらそんなことは絶対言わないんですけど、当時の自分は本当にもうなんだろうね、バレることが怖いで、なんか嫌われたくない、気持ち悪いと思われたくないっていうことに必死でそういうことを言ってました。今の自分でしたらもうこれが自分だからっていうことで素直には言えるんですけど、やっぱり学校っていうその仕組み、社会の中で生きていくには私はそっちの選択をしましたね。もう中にはやっぱり自分はこうだからってやってる人もいると思うんですけども、私の場合はなんか自分を守るためになんだろうね、そのオカマゲイ気持ち悪いっていう言葉を自ら使ってました。で次大学なんですけど、大学はこれといってそんなストレスになるようなストーリーはなかったですね。今思い返すと友達もいましたし、でも唯一心残りがあるのはその大学の時代、大学生の時代になんかその友達に自分のことを言えなかったことが唯一の心残りかなと思います。大学になると周りも基本的に大人になって視野も広くなってる友達が多いので、多分今思うと全然言っても大丈夫だったのかなって個人的にはすごく思うんですね。本当はどうかわからないんですけど、でも自分の中でやっぱ実際カミングアウトするタイミングって考えると、やっぱり小中高じゃなくて大学だったのかなと今は感じます。で大学が終わって、社会人1年間私日本で経験したんですけど、新卒として会社に入って、でそこでももちろん私は自分のことを言うことはできなかったですね。結局1年間勤めたんですけども、1年間1回もその先輩とか同期の子たちとか、上司の上の人たちに自分のことを言う機会はなかったです。今思うとですね、やっぱこれも社会人になってもう初めの段階で言ってればいかに楽だったかって思います。もし初めの自己紹介とかの段階とか、あとは彼女いるのって言われた時点でなんか彼氏いますっていう風に言えてたら、いかになんかその楽だったかなと思います。私は社会人の時にはもうブレンと付き合ってたんですけども、彼のことを一切言えなかったですね。なので彼のこともその先輩たちとか同期に紹介することもできず、紹介したいって気持ちがあるのに、彼女いないですよっていうことしか言えない自分っていうのがすごく情けないし、ブレンに申し訳ない。で自分が嫌だな、何なんだろうってずっとモヤモヤしながら仕事したりとか、そんなことがありましたね。で大体ね、もうね、最初はやっぱりね、その彼女いるいないみたいな話って定番じゃないですか。でそこでね、いないとか今はいらないとか言っちゃってたんで、余計なんか話がこんがらがっちゃって、もう言いづらい雰囲気になっちゃったんですよね。なので今もっとも本当に最初の入社当初から自分のことを打ち明けられてたら、なんかいかに楽だったかっていうことをたまに考えますね。今までの私の経緯をここで話をさせてもらったんですけど、で今自分はねカミングアウト親にもあと友達にもできてる状態なんですね。
で、今思うのがやっぱりカミングアウトすることってすごく難しいことなんですね、私が思うに。で私は今カミングアウトすごくすっきり本当にしてるんですね。でもだからといってカミングアウトをする必要があるかって言われたらそれもまたちょっと難しい問題で、私個人的にはしてもしなくてもどっちでもいいってやっぱり今は思ってるんですね、結論で言うと。で私の経験からちょっとお話をさせてもらうんですけども、私がカミングアウトする前はすごく人とね喋ってる時とか、友達と喋ってる時とか、本当に親友と言われる子たちと喋ってる時とかでもどうしても薄い壁をね一枚感じてしまうんですよ。なのでちょっと浮いた話になってるっていうか、その友達と話してても恋愛の話になった途端自分はちょっと言葉出せなかったりとか、あとは本当の恋愛観喋れなかったりとか、結婚したい、でも今はする気ないとか、いつかねその好き的な、彼が見つかったらしたいと思ってるけど、でも、到底そんなのは相手に言えないから、そこではね私は今はする気ないって言うしかないじゃないですか。でそういう風に言ったりとか、ちょっと薄い壁をね一枚いつも感じてる状態だったんですけど、カミングアウトした後はねその壁がやっと払えたかなっていう感覚にはなりました。ある意味、そういう意味ではすごく気持ちの面ではすごく楽になりましたね。で悪い点っていうかちょっと苦労した点は、やっぱりカミングアウトしたらしたでそれなりに戦わなきゃいけない部分が出てくるってとこですかね。やっぱりアメリカに来るとその宗教の関係とか、あとは日本でいうと世間体の話とか、そういうところでまた別でね戦わなきゃいけないシーンがね出てくるっていうところですかね。そこはね自分とか、あとはパートナーとか、あと周りの友達、もしくは私たちもね同じ立場なので分かるので、そういう支えをしっかりと周りに置いた上でもう戦っていくしかないのかなと思います。カミングアウトしたから全部がポジティブにいくってことはないと思いますね。多少なりとも、リスクというかそのネガティブな面も含んできてね、カミングアウトした後に向き合っていかなきゃいけない、戦っていかなきゃいけないっていうシーンが少なくとも出てくると思います。で今回小学生から社会人までの私の経緯をお話ししましたが、私と似たような経験とか、同じような経験をした、または別の経験をしたっていう方、もちろんいろんな方がいるかと思います。でこれからカミングアウトしようか迷っている人とか、もうカミングアウトしたよ、でもその後にまた別の問題を抱えてるよって方もたくさんいると思います。でもですね、どんなね、たとえそれがどんな結果になろうとも、どんな辛い経験をしてきても、そうですね、言えることは私とブレン含め私たち、あとはもう世界中にね私たちを支えてくれる人、サポートしてくれる人がいる、私たちの仲間がいるってことをね本当に忘れないでほしいなと思います。でね、私も学生の頃ね本当に自分って一人なんじゃないかなとか、孤独になったっていうかすごく寂しい気持ちになった時ってやっぱりあるんですね。で自分自身もやっぱりなんで自分は普通に生まれなかったんだろう、なんで女性が好きになれなかったんだろう、なんでっていうことが何回もあったんですね。その結果で普通に生まれなかった自分の人生を恨んだりっていう、そういう時期もありました。いろいろねちょっとまだ少ないですけどいろいろ経験してきた私から言えるのは、やっぱりもう人生はね自分のものでしかないので、どんな人生をねこれから作っていくかっていうのは本当にもう自分自身自分次第だし、もうあなた次第になってくるので、やっぱりね友達とか家族とかって本当に大切なんですけど、やっぱり最終的にねやっぱり生きていく、自分の未来を作っていくのはやっぱり自分じゃないですか。なのでそこでねすごく自分が息苦しいっていう感じてるようだったら、一歩ね踏み出してみるってことも大切なのかなと思います。でね、こうやってね言葉でねすごく言うのはすごく簡単なんですけど、でも本当にね私たち言いたいのは、もう私とブレンいつでもね動画を通してにはなりますけども、いつでも皆さんのそばにいて皆さんを支えていきたいなと、皆さんに私たちは支えられてるので、私たちの動画を通してですね少しでも皆さんのサポートができればいいなと思ってますので、そのことは忘れないでください。
じゃあ今回はね少し長めの動画になってしまいましたが、まあいろいろ皆さんの経験とかそういうのがありましたらコメント欄の方にね残してもらえばいいかなと思います。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。